皆さんこんにちは。ラシティレチベット This Week へようこそ。こちらはチベットテレビのデンゼン・ラクフェルと申します。チベット、ダライラマ法王、そして CCA に関する1週間のニュースをお送りいたします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王はチャンドラグリティの入場論と入場論実中の口頭伝授を行われました。ダライラマ法王と CCA はイギリスのエリザベス女王の逝去を悼み、新国王チャールズ3世の即位を祝福しました。冤罪を受けてたチベット人が中国の刑務所で刑期10年を経て釈放されました。ベンバツリン出席大臣は新たに国連人権高等弁務官に就任したフォルカー・トルク氏にチベットにおける人権侵害を終わらせるための緊急行動を求めています。チベット事務所台湾が現状大学でチベット学の講義を開始しました。ブラジル保健省代表団がチベットハウスブラジルを訪問しました。ダライラマ法王は今月15日、ダラムサラの総本山であるズグラカンにて東南アジアのグループの要請により、チャンダグリティの入中論と入中論実中の行動伝授を行われました。上路不属头个约的吧，记得是这个是朋友康生个上了约的吧，上节个去了呀，不给怕被没有说呀个他是日不吃不的，早年年的可就提个要嘛的，朋友家些没忙个，拉上人都，我那穿的日子我能写一下，加上个等着印度上节中间这个。다 딘데기 배 땡이 송둔 제 타네 로 장야게 상로 동단데 다 저물리 되가라 믹세지 차되기 요리 ダライラマ法王と中央チベット政権は9月15日、96歳で逝去されたエリザベス12世女王を悼みました。ダライラマ法王は朝廷の中で、女王は威厳と気品、強い奉仕の精神と温かい心を持って有意義な人生を送られた述べ、イギリスの皇室と国民に心からの哀悼の意を示しました。憲法ソナムテンベル議長、ベンバツリン出席大臣も哀悼の意を示しました。また、ダライラマ法王はチャールズ3世新国王に宛てた書簡の中で、新君主の即位を祝し、新国王が他者のために貢献されていくだろうと信頼しているということを表明されました。ベンバツリン出席大臣と憲法ソナムテンベル議長も、故女王の意思をついて新国王が成功と繁栄を収めることを祈っとると述べました。2012年、甘粛省甘露チベット自治州3州にてチベット人が焼身抗議自殺をした後、彼の仲間であるベマドゥルプ氏は殺人の冤罪で中国当局により12年の刑を受けていましたけれども、ようやく釈放されました。ラジオフリーアジアによりますと、彼は刑期終了の2年前、2022年8月31日に釈放されて以来、中国当局による絶え間ない監督と監視のもとに置かれているとのことです。ベマドゥンルプ氏は2012年8月23日のドルジー・リンチェン氏の焼身抗議自殺事件に関連して、他の6人のチベット人と共に逮捕されたということになっています。彼は殺人の疑いで30件人民法院に12年の懲役を言い渡されました。また、報告書によりますと、ドルジ氏の焼身抗議自殺に関連して判決を受けたベマ氏とともに他のチベット人7人は出国したにもかかわらず、依然として地元当局の監視と制限下にあります。
2019年以降、チベット人の焼身抗議自殺数は157件を記録しています。9月15日木曜日、オーストリア外交官で経験豊富な国連職員であるフォルカー・トゥルコ氏が新たな国連人権高等弁務官に任命されて、中央チベット政権のペンバスリン出席大臣は祝辞を送り、法の支配、正義、説明責任を守るための新たな国連人権高等弁務官の並々ならぬ決意に信頼を寄せていると述べました。出席大臣は東トルキスタンの人権状況に関する国連人権高等弁務官の評価報告書が最近発表されたことを称賛する一方、OHCHR 国連人権高等弁務官事務所に対してチベットについても全体的な人権状況の評価を行うよう促しています。特にチベット全域における強制的な大量の DNA 採取、中国による大規模な植民地寄宿学校制度の実施、弾圧の強化といったチベット及びチベット人が直面している憂慮すべき問題に対して高等弁務官の関心を向けさせたいと述べていました。8月31日、アントニオ・グテレース国連事務総長は任期が終了したバチェレ氏の後任にトルコ氏を推挙し、9月1日、国連加盟193カ国の総会においてこの人事が承認されました。トルコ氏はこれまでにマレーシア、コンボおよびボスニア・ヘルツェゴビナ、コンゴ、そしてクウェートの国連難民高等弁務官事務所に勤務していた経歴があります。チベット事務所台湾の馬場ケルサン元税代表は、今年初めの台湾のチベット仏教研究センターとの会談に続いて、現状大学におけるチベット学とチベット仏教学の講義を開始しました。9月11日日曜日、代表は学生17名と聴講生1名を対象にチベットの地理、伝統、現在の政治状況についての講義を開始しました。また、新たに導入されたコースの最初の授業では、チベットの宗教的な信念や伝統の要素について紹介しました。キャリキュラムはチベット学やチベット仏教学の最初の学期は8週間で終了して、仏教学講師ゲシェ・テンジン・ナムドル氏、元仏教学講師のゲシェ・ジャンペル・チェンジン氏、ゲシェ・ワンチュ、ゲシェ・ハシャン・リンポチェ氏らがチベットとチベット仏教に関するさまざまな授業を行います。8週間のこのコースでは、チベット文明の歴史、チベットにおける仏教の出現度4パーへの分裂、輪廻転生システム、チベットの総員教育システムなどのテーマが扱われる予定です。ブラジル保健省の統合保管医療 PICS コーディネーターであるクリスティン・マトス博士がチベットハウスブラジルを表敬訪問しました。ジグメツリン代表が博士らの代表団を迎えて、チベットの文化や伝統、そしてチベットハウスブラジルの活動や使命について紹介しました。また、タンカー市のナワンルトゥ氏が現在開催中のチベット美術館を案内しました。皆さん、今週のニュースはこれで以上です。ご視聴どうもありがとうございました。皆さんにとって今週も良い1週間になりますように。はい。